トライアングルストラテジー。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。今回からこのトライアングルストラテジーをやっていきたいと思います。ニンテンドースイッチバージョンですね。で、このソフト自体俺全然何にも知らなくて、で、確かスチームが出るっていうことで、なんか PV 見たら、たまたまね、なんか超面白そうと思って、ちょっと買ってみました。スイッチはなんかもう出てるみたいなんで、3月くらいの発売だったかな。で、全然何にも知らないんですけれども、今の画面を見る限りは、こう、FF タクティクスとか、なんかタクティクスオーガ系のなんか戦闘になるのかなって勝手に思ってます。まあ、とりあえずやっていきましょう。あ、ちょっとオプション見させて。まあ、とりあえず、上下リバースだけやっときました。え、難易度あんのか。え、後から変更可能系か。腕前に覚えがある方、タクティクスゲームって、FF タクティクスとかもそうだけど、タクティクス系って結構普通に難しいからな。まあ、ノーマルできますか。遥か遠くノゼリアと呼ばれる大地、そこには三つの国があった。ノゼリア大河に面し、船での交易に長けたグリンブルク王国。鉄を産し、雪と氷に閉ざされたエスフロスト公国。そして人々の生活に欠かせぬ塩が唯一取れる砂漠の国、聖ハイサンド大峡谷。これら三国は限りある資源をめぐり争い合うのが常であった。塩と鉄とを奪い合う小競り合いは、ついに煙鉄大戦と呼ばれる大戦争に発展し、大陸全土を巻き込んだ消耗戦となり、おびただしい数の死傷者を出した。戦に疲弊した三国は停戦。中立な立場を取るノゼリア商会を介して塩と鉄を売買する協定が結ばれ、ノゼリアはようやく平和を享受することとなった。そして30年の時が過ぎ、グリンブルク王国の領主で王に次ぐ武力を持つ名門ウォルホート家とエスフロスト公国の間に新たな縁が結ばれようとしていた。第1話、1羽の鷹のように。ちょっと固有名詞がまだわからん。とりあえず塩と鉄が重要。グリンブルク王国ウォルフォート領。早い。ああ、セレノワ様だ。いや、なんか言えよ。不愛想すぎんだろ。おはようございます。喋らない系か。この度はおめでとうございます。これでウォルフォート領も安泰ですね。これガイドは別にスキップとかしないからオフにしときますか。下のやつね。今日いらっしゃるんですよね。俺たちも歓迎の準備をして待ってますから。なんだ、結婚でもすんのか。ありがとう。喋れんじゃねえかお前。これからもよろしく頼む。おはようって言われたらさ、傾くだけじゃなくてさ、セレノワ様、ちゃんとおはようって返せよ。うん、おはようでいいからさ。やはり町においででしたか。ベネディクト、領民たちにすっかり噂が広まっているようだ。エラドールが喜んで触れ回っているのです。後で叱っておきます。この件は我がウォルホート家だけでなく、グリンブルク王国にとっても大事だ。だが隠すことでもあるまい。しかし若様、お相手の出自は。事情は聞いた。それがどれほどの意味を持つのかまだわからないが、皆が喜び期待してくれている。
私は時代の領主としてしっかりと受け止め応えたいと思う。お覚悟は分かりました。私も執事として全力でお支えいたします。父上の懐刀であるお前がいてくれれば心強い。よろしく頼む。ではそろそろ港に向かいましょう。もう予定の時間にはまだ間があるはずだが。先日の雨で川はかなり増水しています。加えて風向きを考慮するとエスフロストの船は予定より早く到着するものかと。さすがだな。遅れては失礼だ。出発しよう。ん？結婚相手かマジで。なんか分からんな。ワールドマップ。本作ではワールドマップ上のイベントマークを選択してストーリーを進行させていきます。イベントにはメインとサブの2種類。メインはストーリー進行に必須なイベント。サブは無視しても進められる。ストーリー進行に伴い消えてしまうことがあります。この2つか。ユニット一覧、所持品、軍事力、システム。メニューは X ボタン。適宜オートセーブもあります。戦闘中は通常のセーブができません。一定ターンごとに中断セーブがオートステートセーブされます。削除系だね。え、なんだこれ。メインストーリー。左上、ウォルフォート港に到着したエスフロストの軍船。侍女を伴って降り立った薄紅色の髪の女性。ウォルフォート港、グリンブルグ王国ね。今いるのは。いや、やはり嫁か。可愛いじゃないか。ご苦労でした。船は戻って結構ですよ。しかしお迎えがまだのようですが。すぐにいらっしゃるでしょう。誠実で真面目な方だと聞いてますから。わかりました。フレデリカ様、どうか末永くお幸せに。フレデリカ様、ありがとう。エスフロスト公国のためにも努力します。やはりこういう時代だと。グスタドルフ総帥にもそう報告をお願いしますね。顔も知らない人と結婚するのが普通なんだな。ジーラ殿、あとは頼みます。政治的に。はい、お任せを。一応兵士数名は残るんだね。無事に到着してよかったわ。ようやく一息つけますね、フレデリカ。でもちょっと早く着きすぎたかしら。遅れるよりは良いでしょう。これは国の大事、初対面で失礼があってはなりませんから。硬いわね。第一印象は重要ですよ。気分転換に少しあたりを見て回らない？そうですね。好きにできるのも最後かもしれない。ローゼル族の血を引く私に自由を与えてくれる方などいるはずがありませんから。ローゼル族。ペンダント。そのペンダント持ってきたのね。もちろん母のたった一つの形見ですから。
兜に当たったよね。あははは、感謝するぜ、エスクフロストのお姫さん。邪魔な護衛が乗った船を返してくれるとはな。噂を聞いて待ち伏せた甲斐があったぜ。風が吹いてるぜ、親父。いい稼ぎになりそうだ。あなたたちは盗賊？これが最初の戦闘になるか。下がって、フレデリク。狙いはあなたよ。衝突する？到着早々、盗賊に襲われるフレデリカたち。セレノアは港へ向かっていた。水晶レベル2。これいくつなの今？2って言われてもさ、1なんですけど、何もやってないから。あ、ベネディクトも戦うんだ。軍師。俺剣士だよ。すげえ一般人なんだけど。ちょっと見てこう。ロングソード、アビリティ、ディレイソード。ディレイなだけ。ここからなんか見れるわけではないな。ステータスは筋力、物理防御、魔力、魔法防御、幸運、命中速度。速いな、速いのか。これだけ突出して数値が高いけど、速度は多分あんまり変わんないんだな多分。回避3。あ、ジャンプ力みたいなのもあんだ。移動は5。え、あ、でもなんか覚えそうだな。今ディレイソードだけ覚えてて、追撃の備えとか武器とアクセサリーしかないのか。防具はない。まあ行こう。推奨レベル2って書いてあるけど、だってどうにもなんないもん。所持品だけちょっと見させて。回復が5つ。行くぜ、ウォルフ男。盗賊退治だ。後ろ取れるか。私たちをどうする気です。なーに、ちょっと人質になってもらうのよ。エスフロストとウォルホート家、金持ちどもからたっぷり身代金をいただくためにな。けどその髪の色、あんたローゼル族だな。髪の色でわかるんだ、ローゼル族って。もう一人の女はハイサンドの人間みたいだし。親父、ひょっとして人違いじゃないのか。え、乗ってた船はエスフロストの軍船だったぞ。無礼な、私は間違いなく。うわっ、奇襲を仕掛ける。うわ、もうそのまま後ろ取れよ。盗賊どもするんだよ。寄ってたかって女性を襲うとは恥を知れ。いや、女性を守ったのか。何者だ。ん、なんこれ。信念パラメーター、プレイヤーのさまざまな選択と行動により上昇。モラル、ベネフィット、フリーダム。ああ、なるほど。ゲーム中これらの値を見ることができません。これが3つのあれか。価値観によりセレノアの信念が形成される。それにこうした仲間がパーティーに加えます。はあはあはあ、どうしよう。これフリーダムだよね、どう考えても。まあ普通に降伏しろ。普通に行こう。信念が高まった。降伏しろ。今投降すれば手荒な真似はしない。立場が分かってないようだな。手荒な真似をされるのはお前たちだ。そっちこそおとなしく従えば命だけは助けてやるぜ。話しても無駄か。はい、道理が通じる相手ではなさそうです。ごちゃごちゃ言ってねえで観念しやがれ。この俺、トラビスと娘のトリッシュ、大盗賊団トラビス一家に出会ったのが運の尽きよ。どくせえ、邪魔者をやっちまえ。
金棒みたいなの。若様、実戦ですぞ。お二方は下がってください。いいえ、私も戦います。ありがとうございます。こうなったのは私の油断が原因です。戦わせてください。しかし私は魔法の教師、そして彼女はとても優秀な生徒です。足手まといにはなりません。わかりました。では援護を頼みます。承知しました。まあ、この数だからね、ちょっと二人だけだと心もとない。ずいぶん賑やかだな。あれ、俺も加えてもらおうか。さらに援軍。あなたがどうしてここへ。話は後だ。まずは賊を蹴散らすぞ。結果挟み撃ちになったな。ベネディクトの特性、サポートに徹し戦略的に戦います。フレデリカ、火の魔法、混戦を制します。焼却可能な地面に着火、範囲魔法。ジーラ、回復魔法、ヒットポイント回復に特化、瀕死の味方、回復量増大。いいね。俺は脳筋、ただ突っ込む。パワーイズジャスティス。教習トラビス一家。なんか相手ちょっと陣形整えてるんですけど。人数が増えたらどうってことはね。俺たちの恐ろしさを教えてやれ。威勢の良さは立派だが、どうなさいますか、若様。遠慮は無用。ウォルホート領内で悪党の好きにはさせない。この方々は一体。行くぞ、ベネディクト。位置取りと行動順が重要になります。高所からの攻撃、まあ高さ補正は重要だよね。バックアタック、クリティカル、クリティカルマークが出ます。で、AT バーがあります。まあ、ここら辺は、あれだな。OK。堂々と喧嘩を売られるとは、オラビス一家も舐められたもんだ。オラビス様のお通りだ。お前らも続け。手柄を立てれば褒美は出すぞ。青のパネルは、移動可能、敵の射程外。紫が移動できるけど射程内に入ります。赤の線、攻撃してくる可能性がある。赤のパネル、ターゲット可能。黄色のパネル、コマンドの効果。無法は許さない。覚悟しろ、賊たちよ。どこから攻めるか。でもこれは基本的には町の方が良さそうだけどな。おびき寄せて射程の外には出ておくか。コマンド、はいはい、アクションコマンド、 TP でしょ、アイテムで行動終了。あ、向きね。私たちにケチつけようってんだね。意気がってんじゃないよ。トリッシュ様のお通りだ。こっちに来るか。稼ぎの邪魔をするんじゃないよ。銃どうなの。この地で無法者がのさばれると思わぬことです。情けは禁物です。で、ここにあって、これはなんだ。筋力3ターン上昇。何か使う？マジックパー的なやつ。わかんねえな。頼む。王政に転じます。助かる。で、ちょっと前向いとこう。出番だな。さて、横は取るよ。ちょっと待って、こいつの攻撃槍だから2歩とかいけないのかな。2段突き、射程がわからん。
ランス、まあ、射程1から2、2段突きは射程1か、これ反撃受けるのかな。ちょっとまず2段突きでこの野党を、これ後ろ取られちゃう、もしかして。16残るってことか。こいつもレベル1じゃん結局。逃さない。いや、ケゲジ15。あ、で向き変えられるのか。どうだ友よ、倒した数を競ってみないか。友達なんだ。危険な真似はおやめください。お父上に何と申し上げてよいか。立場こっちの方が下か。ただ者ではない、この方々は。よし、こっち来た。反撃。おお、去ってったね。大丈夫、落ち着いて戦えば勝機はあるはずよ。回復はお任せを。で、回復魔法を射程は4。あ、特にいいや。身に降りかかる火の粉は自分で払います。学んだ力、今こそ。ここだな。で、火の魔法、ここまでいけるよね。焼き尽くします。15。基本100溜まってレベル1かな、アップは。来た。こいつ一人でいけるか。なんか合流した方が良さそうな気がするんだけどな。馬すげえ行動力。トラビス、どこから攻めるか。よし、攻撃に転ずる。まずこの金棒やるか。ディレイソードって何、行動順を遅らせるのか。威力は普通のロングソードの方が強いな。とどめ。ミスってるんですけど、これどっち向いた方がいい。後ろ取られない方向にしよう。できますか。あれ、俺ヒットポイント減ってないよね。攻撃してもちょっと微妙だからな。行動終了。行くぞ。どこ行ったんだっけ、こいつか。いや、ちょっと待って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 、すげえ囲まれてんな。この槍を受けよ。高さ補正、あ、なるほど、そうか、そんなんあった。よし、行くよ。いや、狙ってきてる弓。いった、狙い通りだ。ちょっと待って、電撃を食らったんだけど。てかさ、補助魔法系がうち多くないか。攻勢に転じます。助かります。え、どうする。一応ちょっと、え、そっちから狙ってくるの。ちょっと、こいつも来ない。よし、こっち来た。えだ、反撃。物理攻撃をすると、敵を挟んで反対側に攻撃可能な敵が、敵じゃねえ、味方がいると、あ、追撃、さっきのか。追撃マークが出ます。学んだ力、今こそ。ってことは、炎は、これ自分も食らっちゃうな。でもさ、これ、2人入った方がいいか。これでも追撃になる。追撃にならなくない？まあいいや。焼き尽くします。これ、あれかな、瞬時に魔法発動するのかな。これやべえわ、こいつがやべえ。オラビス様のお通りだ。来た、合流した方がぐるぐるぽい。これ海に捨てられんじゃね。回復はお任せを。回復だな。傷を癒して。てか炎の魔法なかったら無理だよこれ。さあ行こう。ちょっと、ん？これか。で、とどめ。よし、バックアタック。あれ、なんか落としてんな。戦利品。敵に奪われることもあります。宝箱みたいなやつは貴重品。落としたと同時に入手され、拾う必要はありません。お、いいね。それはいいね。拾ってすぐには使えません。
あ、はいはい、やってくれるな。ちょっと待って、ここはマジで回復しよう。合流する、マジ合流しないとピンチすぎる。で、後ろは取られないようにしよう。こっちに行く。で、そろそろ、あ、これ使えない。なんでこれは、なんでだ、わかんないな。これがどうやって、その多分弾が2つないから、弾ってどうやって溜まるんだ別に普通の会話だけど。いや、結構な移動力かな。挟まれた、連撃食らう。なるほど。いや、緩いね、ファイアロー。こいつ強えわ。後ろ狙うか。クリティカル食らったわ。いや、これは、いや、炎魔法使えない。あ、これが攻撃か、普通の。いや、こいつ倒そう。殴って、これなら、クリティカル。盗賊、こっちの盗賊が多すぎるよ。あれ、どうなってる、ヒットポイント的に。え、自分のヒットポイントが分からん。セレナ、あ、60か。ただ大丈夫だな。こっちの、こっから行ってロッドで追撃できんな。殴って後ろ、よし、いいね。オラビス様の弟だ。隠られちゃった。ぐるぐるこい。ウォルホートの名にかけて。後ろ、ディレイソード使うか。はあ、くね、手応えあり。うん、大丈夫だな。どう攻めるか。で、ちょっとこれ回収しよう。あ、一応仕込み杖、攻撃はできるっちゃできるのか。あげよう。勝利のために。ありがたい。栄翔時間はなしでいいのか。俺は負けん。ちょっと俺は逃げるよ。槍も届かないし、回復や眼薬使うか。もらうぞ。どっち向く。チーム行っとこう。まあ後ろは取られない。よし、行くよ。このね、弓が本当厄介。学んだ力、今こそ。で、殴るときにしか連撃来ないのか、これ。ちょっと待って。ここにいて、炎の書で殴って。ほら、いけ。で、後ろから電気。お、いいね、これ。手応えあり。面白い。冷静に行きましょう。で、ヒットポイント的にはまだ余裕あるな。これ死んだ時にどうなるかだよね。挟んでないと多分連撃にはならないよね。これはね、連撃にならないはず。そうだよね。ちょっと、ちょっと待って、シミュレーションになっちゃってる。こうで、こう。どこから攻めるか。で、これもリレーやったところで大したあれだよな。ロングソードで殴るか。で、後ろ取ってるから、はい、手応え、はい、に弱で、どっち向く。これちょっと怖いな。背中、川に背中を。あ、そこからさらにこれで連撃。ここに置いとけばよかった。ここに置いておけば主人公、名前が分かんない、トラビスだっけ。セレノアだ、全然違った。トラビス、こいつか。主人公の名前と敵の親分の名前を間違えている。で、連撃ができたんだけど、もう言うてもしょうがない。で、二段突きでいこう。この技ならば、
いける。続きます。理想はレベルアップ。あ、これ追撃した人もレベル上がるな。どっち向くこれ。やばい、挟まれてる。結局挟んでるようで挟まれてる。あ、てか俺が背中を預ければいい。で、これも行動終了で、こう。痛い。私の出番だね。あいつは最後に仕留めよう。頭から潰さなくては。あれ見つかるわ。痛い。まあまあまあ。争いを収めるために。でどうする。魔法使うか。ここだとちょっと範囲魔法が入っちゃうからな。こういって、で炎魔法、あーダメだ、待って、もう一歩行って炎魔法をここに打ちたいんだよな。焼き尽くします。いいね、強い。フレデリカのレベルの上がりがいい。でこれただ連撃ができるから殴っておくだけ殴っておこう。自分はもう無理です。で一回毒か。で盗賊、盗賊か。行くぞ。あ、違うな、これはどっちだ。あ、右から順番が来るって感じね。でランス、終わりだ。俺は困難から逃げない。な、嘘だろう。くそ、貴重な戦利品しかないか。で、さあどう、さあさあさあ、こいつ多分減ってるよね。14ヒットポイントは33はさすがに減らないと思うんだよな。とどめ。みんなで経験値導くために。なんかどんだけ強くなったんだかよくわからん。でこいつは16ってどうなの。命中率は 96% か。あー、ベネディクト殴っとくか。ちょっとここです。はい、で後ろを取られないようにしよう。私の出番だね。行くよ。まあまあまあ、学んだ力今こそ。さてさてさて、ここは炎が一回使えるな。攻撃に入ろう。レジスト？いやマジかよ。終了。フレデリカ、冷静に行きましょう。な、こいつ槍でもうや、任せよ。回復は全然1しか使わないから。傷を癒して、これで戦えます。出番だな。で倒します。はい、やるしかないか。33か。トレッシュディレイすると順番変わんないんだったら、なんかそうだ、手応えあり。勝利への糸口は、ちょっと回収だけはしたい。一応これ使うか。勝利のために。これ経験値入るよね。いいじゃないか。おお、入る入る入る。よーし、行くよ。荒木だぜ。ファイヤー、ちょっと結構くらな。なるほど、いいとこ陣取るな。殴るだけ殴る、いや槍で挟みたいな。レジスト、まあいいや、与えるだけ与えていこう。焼き尽くします。そんな、まあまあまあしょうがない、経験近すぎだよ。厳しいですね。自分がやばい。回復自分にしよう。これで傷を
自分は10。お、15入るんだ。行くぞ。結局あれだよね、 FF タクティクスが基準になってるから。2段突き、あ、2段突きでも逃がさないのか。父上ならどうする。さて挟むよ。くらえ、とどめ。てめえら覚えてろよこの野郎。一応逃げられてるんだね。よし、戦利品ゲット。いや面白いわ普通に。なんか手に入れた。信念が高まった。鉄鉱石、お金も手に入れたな。あれ、思い出した、親父、こいつは漁師の一人息子だ。何、ウォルホート家の後継ぎか。この方が。くそ、迎えに来るのが早すぎるだろう。とにかくずらかれ、相手が悪い。いや、だいぶ前線したよ君たちも。小悪党にしては悪くない引き際だ。お前何者だ。我が領地を荒らす無法者です。この場で捕らえたかったが。お前の妻となる人が無事だった、それでいいじゃないか。妻となる人、俗に狙われていたことに気づかずご迷惑をおかけしました。ご挨拶が遅れました。こたびの盟約に従いエスフロスト公国より参りましたフレデリカです。本日よりあなたの妻としてボルホート家に入らせていただきます。あ、あなたがフレデリカ様だったのですね。失礼いたしました。挨拶もせずに一緒に戦ったのか。初めての共同作業が盗賊退治とは、頼もしい夫婦になりそうだ。羨ましい。ロラン様、こんなところにいたんですね。探しました。グリンブルク衛兵。ロラン様、また城を抜け出してきたのですね。親友の伴侶がお越しと聞いて、いても立ってもいられなくてな。お気持ちはありがたいですが、レグナ王に何とお伝えすればよいか。父上は俺の心配なんてしないさ。けど親衛隊のヒューエットには小言を言われそうだ。そろそろ王都に帰るとしよう。麗しき薄紅色髪の姫よ、彼がいれば安心です。婚礼の式典を楽しみにしていますよ。ではこれにて。指輪？指輪にグリンブルク王家の紋章が入っていた。あの方はもしや。そう、グリンブルク国王レグナ様の第二王子ロラン様です。第二か。領主の若様と王子が盗賊相手に立ち回るなんて面白い国ね。フレデリカ、彼女はジーラ、私の良き教師で次女です。音に聞くウォルフォートの立ちさばき、直に拝見できて光栄でしたわ。フレデリカ様、改めてご挨拶いたします。私がセレノア・ウォルホートです。この者は我が家の執事ベネディクト。セレノア様の補佐役を務めております。お見知りおきを。
ようこそウォルホート家へ。家を代表し、心よりあなた方を歓迎します。セレノア様、私の髪の色、驚かれたのではありませんか？ローゼル族が住んでいます。驚きはしません。まあ、真面目に行こう、真面目に。そう、髪の色より大切なのはあなたがどんな方かです。信念が高まりそうだな。先ほどの気丈な振る舞いは見事でした。髪の色より大切なのはあなたがどんな方かです。お恥ずかしい、出過ぎた真似をいたしました。とんでもない。武家としてもあなたの力は頼もしい限りだ。私はエスフロストから出ずに育った世間知らずです。ご期待に添えるよう努力いたします。世間知らずというなら私も似たようなものですよ。共に学び成長していきましょう。これよりウォルホート城へご案内いたします。皆が待っていますよ、フレデリカ様。はい、よろしくお願いいたします。フレデリカ、ジーラが仲間になった。この後ずっと戦っていくのか。セレノアとフレデリカ、二人の婚姻は塩を持たざるグリンブルクとエスフロスト、両国の同盟強化を狙った政略結婚である。塩は一箇所でしか取れないからね。鉄もそうだ。これは大戦終結後もなお続く聖ハイサンド大峡谷による塩の独占に対するささやかな牽制に過ぎないはずだ。だがこの混乱がノゼリア全土を巻き込む大乱の幕開けであることをまだ誰も知らなかった。爪女道具屋回転した。機能は順次解放されます。レベル上げはできるのかな。メインストーリー、次、無事盗賊を撃退したセレノアたちは彼らの居城ウォルフォート城へと戻った。こっちはホワイト、あ、これサブストーリーか。三国共同式典の準備。サブはサブで、でもなんかこなしておきたい感もあるよな。というところで、では最初の戦闘を終えましたので今回はここで終了したいと思います。いや、普通に面白いわこれ。この先かなり期待ができる。あとはちょっとジョブ的なものはもう決まってんのかな、まあ、FF と違って職種は決まってそうだから、あとはそれを、アビリティをどんどん解放していく感じかなといったところです。あと武器とかってどうやって手に入れるんだろうっていうところ。道具屋が解放されたから、ちょっと待って、道具屋だけ見てみる。ちょっとどうやっていくの分かんないからいいや。今回はここで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。トライアングルストラテジー、第2回目やっていきたいと思います。で、ちょっと所持品をね見たところ、鉄鉱石、これランク1の武器アビリティの取得に必要な素材ということで、対象者セレノアですね。これを使ってなんかアビリティを解放していくのかな。ちょっと使い方が分かんない、今ここで使えないんだよね。あと爪書ちょっとあったんで行ってみましょう。道具屋どうやっていくのっていう話だけど、あ、なんか来た、動ける、話してみよう。これはこれはセレノア様、ご機嫌よりは終。あ、
詰め所があれか道具屋か。あ、なるほど。道具屋だったり、いろいろ、待って。アクセサリーの購入、売却。購入しただけでは効果が得られません。ユニットに装備させましょう。はいはいはい。で、購入、何がある？ヒットポイント、毒、睡眠、ヒットポイントリング。あ、いいな、高えな。筋力。2つ装備できたね。あ、鉄鉱石、石材。誰か分かんなくない？これ。え、ちょっと買わないと分かんない？これ。これちょっと。いや、ちょっとなんか説明書きないわ。これも武器。今いる4人かな。150円か。どれくらい必要なの？その、武器アビリティの取得って。いや、でもなんか、敵倒せば手に入るような気もするしな。ヒットポイントの丸薬150円もすんのか。まだちょっとわからない、何が必要なのか。もう少し金を貯めておこう。まだ1回しか戦闘してないからね、大丈夫っしょ。で、ちょっとウォルフォート行く前にサブやりたいです。式典準備ってなんか自分たちは関係なさそうだけどね。なんか別の人で話が進んでいくのかな。パトリアとローランはどこへ行った？共に来賓を迎えるよう言いつけたはずだが。ローラン様か、どっか行っちゃったよ。それが親衛隊を振り切ってどこかに出かけてしまったそうです。ロラン王子のわがままには我々も手を焼かされている次第でして。まったく、いつまでも子供のように。これ点々点の時ポッポッポッと音がするんだけど。私一人で応対する。フラニ王子、来賓の皆様がご到着されました。誰だ来賓って？初めて会う者もいる。クラリス、最新の情報を聞かせてくれ。かしこまりました。あちらの女性がアブローラ将軍です。将軍か。変哲大戦の名将、腐敗の鉄拳の力と知略を受け継いだ最強の武人との呼び名も高い。今回の武闘大会では創世マクスウェル様と並んで優勝候補と目されています。武闘大会をやるの？なんかいっぱい来てる。聖ハイサンド大峡谷からは七聖人の一角、マーシャル家のエグスアム殿がお見えです。エグスアム殿は最近七聖人に加わった新顔です。軍の指揮を任され、飛ぶ鳥を落とす勢いとか。希代の将軍と大峡谷の神聖か。覚えておかねばならんな。この者は知っている。同じく七聖人のエンデケ・ソルスレイ殿だな。はい、潮の管理を司るアイサンドの重鎮です。しかし近頃はエグスアム殿に恐れ気味のようで。教皇のもと一枚岩に見えるハイサンドにもいろいろ圧力があるわけか。助かったぞクラリス。さすがは三国の流通を牛耳るノゼリア商会。武闘大会の賭けの胴元を任せていただいた以上、出場者の情報は把握しておきませんと。一応公認で賭けが許されてるんだ。王子、エスフロスト現総帥の妹子と弟子、エリカ殿とタラース殿がいらっしゃいました。グスタドルフ総帥の代理として三国共同採掘の記念式典に参加されます。タラース殿は最小に任じられたそうで、今やエスフロスト第2位の要人です。
グスタドルフ総帥は自由を重んじると聞いた。結局身内を贔屓するようだ。王子、かの国の軍備は侮れませんぞ。くれぐれも失礼のないようお願いいたします。分かったよ。エスクロストの本家筋とことを構えても益はないから。ようこそ、グリンブルク。グリンブルク第一王子、フラニである。明日の式典をどうか楽しんでもらいたい。記念すべき我らの取り組みを共に祝いましょう。もっとも、舞踏大会に出場なさる方々はそちらの方が重要かもしれませんが、まずは式典と大会の舞台となるホワイトホルム城をご案内しましょう。戦闘とかは特にないか。舞踏大会はさすがにやんないっしょ。やんないっしょっていうか、自分じゃ操作しないっしょ。ご機嫌ですね、ロラン王子。ああ、ヒュエット。今戻った。聞きましたよ、またウォルフォード領に行かれていたそうですね。ちょっとやぶようでな。お前を巻いて悪かった。なぜ私をお連れくださらないのですか。王家の親衛隊を何だと思いです。自分の身くらい自分で守るさ。それに俺は第二王子だ。たとえ何かあっても父上も兄も誰も困らない。妹のコーデリアだって俺よりしっかり者だしな。私は大いに困ります。私の主はあなただけなのですから。失業してしまうよ、ヒュエット。すまなかった、勝手に抜け出すのは慎もう。そうしていただきます。そういえば明日の舞踏大会にもウォルフォート家と共に参加しようと企まれているそうですね。お前どうしてそれを。レグナ王から伺いました。くれぐれも問題を起こさぬようとの。全部お見通しか。私も一緒に参加いたします。もう王子から離れませんからね。わかった、好きにしろ。え、だって舞踏大会とか言ってもさ、こっちレベル1とか2だよ。どうにもなんなくない？あー、やっぱ話だけで終わったわ。話だけで終わってじゃあメインストーリーを進めますか。ウォルフォート城ホール。お帰りなさいませ。寡黙な女。不在中何か問題は。特にはありません。エラドール殿が騒いだ以外は。ベネディクト、賊が出たと聞いたぞ。若に怪我はないだろうな。ああ、うるさい。声が大きいんだ、お前は。そもそもお前が噂を広めたせいで。エラドール、何も心配はない。いつまでも子供扱いでは困る。はい。とはいえ、私は若が小さくて可愛い自分からずっとおそばに。おお、こちらが若の。フレデリカです。
はじめまして。侍女として参りましたジーラです。どうぞよろしく。お二人にウォルホート家に仕える者たちを紹介しましょう。まず我が家の兵を束ねる兵長のエラドール。若の奥方様はウォルホート家の宝です。一命を賭してお守りいたしますぞ。そして私の片腕として働くアンナです。ご用があれば何なりと。この二人は仲間になんないのかな。みな共に生きる家族だ。遠慮なく頼ってほしい。グリーンブルクの御三家筆頭であるウォルホート家、その名を辱めないよう努めます。ああ、小さかった若が良き伴侶を得られた。感無量だ。本当に声が大きいですね。おっと失礼。どうか慣れてください。若様、奥でご当主様がお待ちです。私は明日の式典についてエラドールたちと打ち合わせをいたします。フレデリカ様、当主である父シモンが待っています。奥へ参りましょう。お、アンナとエラドールが仲間になった。アンナの特性、忍び、不意打ち。コマンドを一旦で2回実行、敵から身を隠せる。エラドール、防御性能か。インペリアルガード的な感じだな。敵の攻撃を自身に集中、隣接した敵からの物理攻撃に反撃。あ、反撃できるのもユニットの特性になるのか。なんかアクセサリーとかでも付けられたらいいんだけどな、反撃用のアクセサリーとか。さて、我々は若様たちのご婚礼の前に2つの重大な式典をこなさねばならない。一つは王都のホワイトホルム城で行われる三国共同採掘の記念式典ですね。三つの国が協力してグリンブルク国内で新しい鉄鉱山を掘っているんだよな。そう、ノゼリア新鉱山、煙鉄大戦の禍根を断つべくレグナ王が提唱された取り組みだ。まさに今記念式典参加のため採掘に関わる各国の代表者が続々と来訪されている。エスフロスト公国からは鉱山開発の技術責任者であるドラゴン・エスフロスト様が、聖ハイサンド大峡谷からは国を動かす七星人の一角ビザークラフト家ライラ様がお越しです。お二人は式典の前にグリンブルク側の代表者であるシモン様と会談される予定と伺っております。そうだ、会談後お二人はウォルホート家がもてなすこととなる。アンナにはドラガン殿とライラ殿の警護を頼みたい。かしこまりました。もう一つは記念式典の後に行われる恒例の舞踏大会だ。こっちも各国から強者たちが来訪しているはずだ。エスフロストからはアブローラ将軍が、ハイサンドからはマーシャル家エグスアム様が出場予定です。グリンブルク王国からの参加は前回の優勝者として創世マクスウェル殿と、もう一枠はもちろん我らウォルホート家、今回こそ優勝はいただくぞ。その件で二つ相談がある。まずロラン王子がウォルホート家の一員として参戦を希望されている。ロラン王子が師匠のマクスウェル殿ではなく、なぜ我らと。ご自分の力を試すためマクスウェル軍として出場を願ったが、レグナ王と揉めたようだ。それで親友である若を頼ったというわけか。構わんのではないか。我が軍は王家から編成の自由を認められている。他国の代表を見事に打ち負かせば
レグナ王も喜んでくださるだろう。そうだな。では王子の参戦を受け入れよう。王子レベル2だけどね。残る問題はシモン様のご体調ですね。そうだ、ご当主はもう舞踏大会に出られるようなお体ではない。おそらく若様が代表として出場することになるだろう。いや、若様もレベル2だけどね。ご当主様、とうとうこの時が来てしまったか。わかった、若もロラン王子も我々がお守りする。頼むぞ。どちらも平和の式典ではあるが、誰もが思惑を持って集っている。くれぐれもつけ込まれる隙を見せぬように。いや、将軍相手とか絶対勝てないでしょ。そんななんか腐敗の将軍みたいな。で、なんかある？もうちょっとなんか拡大できないのかな？世界を。詰所とかはまだ特に多分変わってないよね。当主シモン、フレデリカを息子の妻として王国と公国の未来の象徴として歓迎します。執務室。父上、フレデリカ様をお連れしました。お初にお目にかかります。フレデリカ・エスフロストです。おお、あなたがフレデリカ殿か。よくおいでくだされた。煙鉄大戦終結の立役者であるシモン様が率いるボルホート家、そのような名家に迎えていただくとは身に余る光栄でございます。堅苦しい挨拶はいい。旅の疲れもあるでしょう。今日はゆっくり休んでください。お気遣いありがとうございます。ですが何事も最初が肝心と申します。どうかローゼル族の血を引く私を迎え入れた真意をお教えください。なかなか気丈な方だ。ご無礼をお許しください。でも他国の武家に嫁ぐからには、何を望まれ何をなすべきかを知っておきたいのです。もっともだ。セレノアもよく聞きなさい。はい。お前たちの婚姻は国同士が決めた政略結婚だ。狙いはグリンブルクとエスフロストの関係強化。塩を独占するハイサンドを牽制するためですね。うん、この牽制によってハイサンドは共同採掘に積極的に参加せざるを得なくなった。だがフレデリカ殿は公国の姫ではあるが、エスフロスト家とローゼル族両方の血を引く側室の娘、そして我がウォルフォート家もグリンブルク王家の一臣下に過ぎ、単に絆を強める目的ならば、グリンブルクの王子と私の妹、先代正室の子であるエリカを縁付ける方が適切だと思います。しかし両国ともそれは選ばなかった。なぜかわかるか？それは将来状況が変わった時、切り捨てることができるようにですね。そう、それが両国の思惑、国を滑る者たちの駆け引きだ。
事情は分かりました。しかし国や他人の思惑がどうあろうと、私はウォルホートの名に恥じぬよう振る舞います。よく言った。お前がそう決めたのなら、シモン、見た目結構元気そうだけどね。シモン様、大事ない、いつもの発作だ。だがいい機会だ。セレノは、私は今日限りで当主の座を降りる。明日からはお前がウォルホート家を率いるのだ。明日から？急に言われてもどうすれば。今お前が言った通りでいい。ウォルホート家はウォルホート家として立つ。支えてくれる領民と家臣たちのためにどうするべきか考え決断し前に進め、それが当主たる者の務めだ。この執務室の主もお前であると心せよ。引き継ぎはなしか？わかりました。必ず父上のような立派な当主になってみせます。フレデリカ殿、この縁は単純ではない。様々な思惑が二人を翻弄するはずだ。それでもどうか一人の人間として息子を支えてやってほしい。これがウォルホート家の、そして父親としての真意です。はい、その覚悟で参りました。ドラガン様とライラ様がご到着されました。誰だ？わからん。よし、今宵の晩餐会が私の最後の仕事だ。明日の三国共同採掘式典と舞踏大会がお前たちのお披露目の席になる。それが済んだら次は結婚式だ。忙しくなるぞ。一羽の鷹のように終わり。あ、ここでセーブか。なるほど、ちょっと長くなりそうだけど1話1回でやるのも良さそうかね。とりあえずデータ分けとこう。じゃあこのまま2話に進む感じかな。ちょっと何も戦闘してないけど、ちょっとキリが良さそうなので、じゃあ今回はここで終了したいと思います。まだ1話の動画を作ってないので、まあもしかしたらちょっと一本にまとめちゃうかもしれません。少し長いですけど。というところで、じゃあ終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価していただければ幸いです。